这电梯吧，电梯啊，梯啊，那在哪里啊？OK。由咱日本甲邱市市长藤道健二率领咱邱市参访团所有团员。ようこそ日本オフィスの市長をね召喚会来られましたです。今から对咱中华篮球中天上圣友开列为父母奖型，平三上球礼。はい、今から参拝式が始まるんです。3回お辞儀ですね。まず最初1回、はい。2回目、はい、3回目、はい。你先请一球。市民の方の一生ともに、このお寺の神様の守った上で、ともに体の方は十分に。中华南庙中来参拜咱天上圣母，嘛来领咱南庙中天上圣母来做客景，咱非常特别啦吼，咱有送伊一个吊饰，这个咱南庙中上珍贵的就是南庙中的香火茶啊，南庙中是按一个香火茶来花枝的，所以咱每一个若临南庙中来天上圣母来做客景，拢有一个专属。为寿宴名专属的香火袋，这个香火袋，咱所有咱日本这个山口县邱市因不但是因的市长来，因的议长，还有因的这个主管拢有到吼，每一个拢来领咱南庙中妈祖来做客景客路，咱拢互伊一个专属的有寿宴名专属的香火袋这个符啊布。这是咱的文创吼，咱今年特别的文创吼，嘛轰动甲日本去啊吼，所以日本嘛拢来遮来领咱的妈祖来做伊个客景，非常感谢，欢迎日本的这些朋友来参拜咱中华南庙中天上聖母。あれですね、台湾国の10月10日。はい。明天是我们台湾の10月10日の国庆日。に呼ばれて参ったんですが、この彰化市に参りましたのは、私どもの萩市民の、方と、その彰化市の、つながりがありますもんですから、将来的にその彰化市と私も萩市とで、友好都市になれるかどうかと、なりたいということで、交流を続けていくことが重要だろうと。で市民の交流に加えて、いわゆる行政、市長同士の交流だとか、いったものも重ねていく必要があるだろうということで、今回、機会をいただきましたものですから、お邪魔させていただきまして、私、お邪魔したのは初めてなんですが、この、彰化市を、よく知った上で、その上でその友好都市だとかいった仲良く市同士が、なるということにつながればいいなと。